お集まりをいただきまして大変ありがとうございます。2014春季生活闘争もいよいよ本格的な交渉段階に入りました。第3回中央闘争委員会では交渉の3月中旬に向けて改めて交渉に拍車をかけていくことを確認をいたしました。最初に交渉を開始をしたところの率直な声を聞いてみますと、提唱廃止とかベアゼロとか経営側の発言もそこまではないけれども、やはり月例賃金の引き上げについては慎重な姿勢は全く崩していないというのが現状であるようでございます。しかし私たちはこれまでもずっと提起をし続けております月例賃金の引き上げにこだわる、底上げ底支え格差是正にこだわる交渉を最後まで粘り強く展開をしていかなければならないというふうに思っているところでございます。またぜひ皆さん方からのさまざまな角度からのご意見やご要望をお寄せいただければありがたいということを申し上げ、私の方からの報告に返させていただきたいと思います。冒頭会長からもお話ありましたけれども、昨日からの交渉の中でですね、なかなかベアに対しては慎重な姿勢もということで、一つトヨタ自動車ですね、春闘をリードする会社かと思うんですけれども、トヨタの方でもですね、一定の理解を示しながらも、かなり慎重なものに前日のオーストラリアからの生産撤退の件を挙げられたりですね、かなり慎重なものにが目立ちました。トヨタだが、冷や水を浴びせたような格好にも見えるんですけれども、その辺の受け止めいかがございますでしょうか。労使交渉、特に、賃金を含む労働条件の交渉というのは、最初からその労使がピタッと一致することなんかありえないわけですよ。当然その、労使が一体となってやらなければならないこともありますけれども、特に配分を求めていく、これは当然労使は対立しますよ。トヨタも第1回目の交渉ですから、今から交渉を重ねることによってどういう接点を見出すかというのが交渉なんです。第1回の交渉の双方の言いぶりを聞いて、それが結果に直接結びつくということはないですよ。それぞれの言い分をきちっとやっぱり主張していく、その中からどういう接点を見出していくかという、その営みが交渉ですから。国務会長、先日ユイノ党の代表と会われていらっしゃいますけれどもですね、これはどういう目的というか狙いがあって会われているのか教えていただけますか。ユイノ党はご案内の通り最近、結成をされた党でございまして、枝代表と私というのは全く今まで話したこともございませんでしたし、そういう意味では枝代表の方から一度少しざっくばらんにお話ができないかという呼びかけがございましたので、日程を設定していろんなお話をしたということでございます。ご案内のとおり、一部の政党以外とは政策の議論やあるいは政策の要請しておりますので、そのことのスタートを切りながら、ユイノ党とも政策議論や政策の要請をしていこうというふうなことで、枝代表とはそういうスタートを切ったということでございます。もちろん関連ですけれどもですね、枝代表は最近出された本の中でもですね、野党再編に向けた手順として、最初に維新の会との合併した後に秋以降でですね、民主党の一部方との合併なんかも模索されているというふうな意図を持っておられると言われていますが、この野党再編の流れについて会長どのように見ていただきますか。野党再編というのは一強多弱であるから 数だけ合わせるために一緒になっても、それは何の力にもならないし、少なくとも理念や大きな歴史観や基本的政策についてのすり合わせがあって初めて、そういう行動に移っていけるのだろうというふうに思います。その意味では民主党というものがやっぱり主軸になって、再建をする中で
他の野党の議員が民主党基軸の中にこう寄り集まってきて再編になっていくというのを今でも期待をしてます。なんとなればやっぱり民主党の綱領を見ると生活者や消費者や納税者や働く者の政策、あるいは共に生きる社会を目指すということの基本的理念は我々の運動あるいは政策と一致する点が多いというふうに思っているからです。先ほどの、質問と関連します。今会長は民主党が主軸になって民主党が再建する中で民主党により集まる再編を期待したいとおっしゃっていました。で今月民主党との朝の健康観会でもう、中長期的な再建プログラムというふうな話をされていました。具体的に会長の考えるその民主党に望む中長期的な再建プログラム、具体的にはどのような考えがありますでしょうか。ただ単に目の前のことをこのだけに焦点を合わすんではなくて、やっぱり5年10年ぐらいのタームで、この組織をどうしていくのか、あるいは民主党というものの政策をどう磨いていくのか、組織をどう磨くのか、そのためにはどういうことをしたらいいのかということを考えるべきではないかと。それを民主党との懇談会では私の言葉で再建の中長期的なプログラムを現執行部はきちっと議論するべきではないかと申し上げたわけです。